こんにちは、TUJ 鉄道公式チャンネルです。今日は重大なお知らせが2つあるので、このような動画を作らせていただきました。手短にまとめるので疑問がある場合はコメント欄で教えてください。ということでまず一つ目のお知らせいきます。って思われた方多いと思うんですが、速報性のある動画に関して、編集に時間がかかってしまうこと。そして、編集時間が長くなってしまうことが問題に上がりました。ということで、一部動画では声出しをして今後は投稿していきます。皆様のご視聴お待ちしております。そして二つ目のお知らせです。今後は投稿日を決めて投稿したいと思います。ということで、TUJ 公式 X に投稿日をお知らせするので、ご確認のほどよろしくお願いします。これからも参考になる動画制作を続けてまいります。ということでご視聴ありがとうございました。